と待って、エアコンの吹き出し口に黒い点々あんねんけど、それもしかしたらカビやゴキブリの糞かも。エアコンの中って湿気くらさホコリが揃ってて、奴らにとっては天国みたいな場所。そこで増えた奴らがスイッチ入れるたびに風と一緒に部屋中に飛ぶ。しかも外から見えてる黒い点々は氷山の一角なんよ。中にはえぐい量のホコリが溜まってることもある。それを毎日吸ってるって考えたら正直気持ち悪なら。黒い点々見つけたらそれはエアコンクリーニングの合図やから、今すぐお掃除ラボに連絡してな。